ロゴが ありがとうございますありがとうございます。はい、まあもうとにかく初めてのフジロックだったんですけど、まあ、感慨深いのと同時にめちゃくちゃ楽しかったです。僕は2009年に1回遊びは行ってるんですけれども、みんな初めて？初めてです、はい。それこそ天候が変わりやすいってよく皆さんおっしゃると思うんですけども、僕が行った時も結構大雨が降ったりはしたんですが、なんかその雨の中見るライブもすごく良かったりとか、まあ、こんだけ自然と一緒になって楽しめる音楽フェスって他にないと思うので、もうすごく衝撃を受けた覚えがありますね。僕は世界中からお客さん来てる感じあるよね、やっぱりね。でお客さんの層が他のフェスとまた違うので、で今日僕らがライブさせていただいた時も MC で聞いたんですけれども、半分以上が今日初めて見たという感じだったので、やっぱいつもと雰囲気も違くて、でもそれがすごく心地よくて、あの最後まで楽しかったですね。正直始まる前、本番直前は心配でした。アウェーだと思ってきたんで、でも絶対踊らせてやるって思って、もう覚悟を決めて、そしたら思いのほかみんな優しくて、もう曲が進むにつれてどんどん盛り上がってくれて、めちゃくちゃ嬉しかったですね。本当に出れてよかったです。ありがとうございます。あの後ろの方で、なんですかね、ギリギリ僕らの音が聞こえてるのかなぐらいの座ってちょっと聞いてくれてたお客さんたちがそっちの方でこう手を挙げてくれたりだとか、で中にはあの立ち上がってあのステージの方に近くにやってきてくれたりだったとか、なんかそういうね、そういう、あ、いい音楽鳴ってるっていう、なんかその感覚でやってきてくれてる人たちがたくさん いてくれて、それがすごく胸が熱かったです、ね。確かに、はい、それぞれの場所で楽しんでくれてるっていう、ね、うん、ホームです、もう言い過ぎ、はい、言い過ぎだよすみません、また出たいね。でもね、また出たいです。外国人の方がずっとねこうやって見てくれて、笑ってた、笑ってた、わかるわかる、あの真ん中の人、あ、そうそうそう、楽しそうだった、こいつら面白いな、そうそうそう、そう、ずっと見てくれてた、ね、そうそうそう、ずっと揺れててくれた、あ、そうそうそう、独特でしたね。確かにね、うん、まあ昼っていうのもあって本当に後ろの方までちゃんと顔は見えたので、でみんななんか結構興味津々というか、あ、なんか面白そうなことやってるなみたいな感じで見てくれてたんで、僕らもやってやるぞみたいな、いつも、まあ、いつも気合い入ってますけど、いつもとはまた違った角度の気合いの入り方して、なんかそれが、まあ、普段見に来てくれてるキートクファンの方も今日いらっしゃったと思うんですけど、の方にとっても面白いライブになったんじゃないかなと思いますね。そうですね、その、まあ、アルバムリリースしてツアー回ってっていう、そういう、まあ、それこそコロナ禍でそういう当たり前のこともできなかったっていうのはあるんですけど、それがまたできるようになって改めて今その楽しさをかみしめてるっていうのがあるので、まあ、そこの先は またその武道館をやりたいですし、でまたさらに大きいキャパシティも目指していきたいなっていうのありつつ、こうやって、まあ、フジロックみたいな新たな出会いもあるので、なんかそういう新しい出会いにをすごく楽しみにしてるみたいなのはありますね。今日受けたエネルギーを野音でぶっ放したいと思います。テント張るの OK にしよう。いいね、ああ俺ら OK にしたいけど、野音が日比谷公園の中でテント張るの OK にしよう大変なことになるよ、うん、前入りみんなね、前乗りしてもらおう、みんなそれぞれの場所でねそうそうそう、あ、みんな、あそこでも頼む、あそこでも話変わってくるからねいや、そうしたいとこは山々ですけど、山々ですか。いやいいですね、まあ、でもできる限り自由な空間を作っていきたいなと思いますね。八木さん、どんな作品ですか、ダンスジリオン。そうですね、あの僕らが持っているあの踊っていただくというこの姿勢がもう詰まりまくった踊れるアルバムになっております。ぜひチェックしてみてくださいダンスジリオン